こんばんは。9月23日、日曜日、午後10時30分を回りました。4号金号なよる第508回。今夜もどうぞよろしくお願いします。今日はですね、昨日もちょこっとお話をしたんですけれど、発作、喘息が出ましてね、一日家でダウンしてました。結構ね、かなり激しいっていうか、体力を消耗しちゃうんですね。で、まあ、この時期を乗り越えたら、あと春前まで、冬が終わるぐらいまで、来年3月ぐらいまでは問題ないんですよね、喘息は。でもその、アトピー性皮膚炎の方が、今度は出るんで、大変なんですけれど、まあ、喘息は、あと少し辛抱すれば、なんとか収まるかな。今日はね、ゆっくり家で休養したので、喉が痛いとか、おかしいとか、ということはもう今はないんで、よかったんですけどね。なんか僕がダウンするっていうことは、体力不足で疲れてダウンするか、あと、喘息の発作でダウンするか、あと、徹夜明けで眠ってなくてダウンするのか、その三つですね。まあ、睡眠とってゆっくり寝ていれば回復するんで、ほとんど病院に行ったことはないです。まあ、お金がないし、保険料払えないんで、今現段階でお金が収入がないので、なんか病院には行けません。その代わり、献血ルーム2週間に1回行って、血液の検査を行って、まあそれを、まあ、僕の健康のバロメーターの代わりにしているんですけど、血圧、脈拍、あと血液異常なし、オールグリーンでございます。なんだ、ガンマ、アルファ、ガンマ、なんたらかんたとか、ね、タンパク質、ヘモグロビンじゃない、なんだ表す数字がありますよね。コレステロールか。あれも異常なし。太ってはいるんですけれど、もう至って健康ですね。ですんで、まあ、病院に行く必要はなしと。まあ、寝れば治るということでございます。はい。今日はね、市民メディアというタイトルにしているんですけれど、先ほど何を思ったのか、Facebook に三連投して長い文章をバーッと書いたんですが、まあ、一応ブログの方にも転載をしたんですが、何を書いたかというと、市民メディアに関すること、ずっともう思っていること、これは僕だけじゃなくて、皆さん思っていることだろうなぁと思うんですが、報道、マスコミの態度ですね。まあ、今更始まったわけでもないし、今の報道機関、外注が多いんですね。だから下請け、カメラマンといっても、ほんと純粋な、テレビ局の、社員かというと、まあ、そうでもない。下請けの会社が出向して出て行ってる。ファックス、電話一本で取材に行ってくれ。指示書があって、その通りやってくれっていうだけのことで、まあ、動いてると。だから、根っからのジャーナリストではない。サラリーマン、いわゆるジャーナリーマン。ジャーナリストとサラリーマンを組み合わせた造語なんですが、いわゆるジャナリーマンがほとんどなんですよ。だから、取材することに何の意味も持ってない。自分から進んで取り組んでいる話題でも何でもない。また上から言われて、はい、じゃあ撮影に行きます。取材に行きます。だけのことなんですね。それ非常に感じたのが、公定期での問題。あとは、新燃えだけ噴火災害における、
報道のあり方、撮影のあり方、まあここであまり多く言いませんけれど、Facebook の方には書いたんですが、何なのかっていうことを、UMK はですね、校庭機の際に、お昼間のバラエティ番組で、なんで報道関係のニュースを取り上げるんだっていうことだったんですけど、最後の、視聴者からのファックスを紹介するコーナーで、ちょこっと言ったんですよ。バスタオルが足りません。バスタオルを川村町に送ってくれ。で、その後があったんですけど、あとは、この番組は、ご覧の提供でっていうようなアナウンスが入って消えてました。その一番最後の大事なことをアナウンスしなくて、前半だけを聞いたホワイト急便、アンポンタン。あ、やっぱ校庭駅でバスタルとか足りないんだな、ということで、九州管内のホワイト急便の営業所にすぐに電話しまくったようで、その日の夕方、役場の総務課の担当の方から電話があって、大谷さん、大変じゃ、来てくれ、何かあったんですかって聞いたんですよ。そしたら、ホワイト急便から、2トントラックが5台来た。まあ、10トン分か。いや、違う。そう、うん。1トントラックで5台ぐらい来たということだったんで、何来たんですか？見たら、タオル、バスタオル、じゃない。何ですか？ったら、そのホワイト急便が扱っているホテルで使い古した浴衣、帯、布切れ、あと業務用の硬いバスタオル、マット、肝心なタオル類は少なかったですね。なんで来たんですかって聞いたら、総務課の担当の方も知らん。何かわからない。ということで、もうすぐ車を使って、川南町の農業環境改善センターに向かったんですけど、こっちじゃないって言われていた時は、役場のお部屋にダーンと山積みにされたシーツ、浴衣、なんかわけのわからん布切れ、その中にボランティアさんが作業してましたね。もう大変でした。日曜日、土曜のお昼以降、日曜の朝からもずっともう役場の方に入って、事情を確認したんですけれど、なんか報道、テレビでバスタオルが足りませんってようなことを言われてた。僕ら一応報道の方には、川村の役場の方にバスタオルは送るようなことを報道してほしくない。報道するな。と言ってました。役場の方も、役場の方からバスタオルやタオルを募集していることはない。これあくまでも僕らボランティア団体、市民団体が勝手に募集して、僕らが決めた収集場所に届けてもらう。収集場所から必要なところにバスタオルを運ぶというシステムをやっと作り上げて、それが軌道に乗っていたときに、本田さん、10トンぐらい来たよっていうのを言われたんで、バーッと言ったんですね。それから何日間で、いや、ほとんど、その、ホワイト急便のアンポンタンの、支援物資の仕分け、もう支援物資なんで一応、送り返すこともできない、で、引き受けたということなんですけど、自衛隊さんも総動員で行ったんで、もう、謝りに行って、すいませんって、僕が謝ったんですけど、なんで僕が謝る必要があるんだと思ったんですかね。だからどこのテレビが言ったのか、ラジオか、ということで、MRT、UMK、NHK、FM、全部電話しまくって聞いたんですけど、
さあ、どこもわからない。そういったニュースは一切、報道するなって言われてるんで、報道してませんよ、大谷さんって。報道関係ではないと思います。わかりました。ということで、割とね、報道部の方は協力的でよかったんですよ。で、報道部の方が、じゃあ他の、部署にも確認してみます。ということで、わかった情報が、UMK、お昼間のバカなバラエティ番組、あそこだ。で、わかったのがね、バラエティ番組の一番最後のところで、まあ、これも悪気があって、ファックスを送ったわけではないと思うんですが、ファックスに書いてる内容は、これあくまでも、役場が欲しがっているってわけでもないっていうことを書かれてあったんですが、そこまで出演者がうまく伝えることができなくて、河合むなみでバスタオルが足りないようです。皆さん集めてって言ったところで、この番組の提供は入ったんですね。うん。それ聞いたホワイトキュービンのハンポンタンが、そこだけの情報で判断をして、ボンと持っていった。でも、バスタオルって言っときながら、なんでホワイトキュービンは浴衣なんか持ってきたのっていうところでね、やはり伝言ゲームになってるんですよ。で、バラエティ番組にも抗議の電話しましたが、あ、そうですかってスーッと流す。うちには責任はない。あくまでも視聴者に責任があるっていう流れ。ああいうね、UMK の体質はダメですよ。だから、柳田アナウンサーのように、ね、下半身不随になるような大きな事故を起こしておきながら、誰も責任を取らないという体質になってくるんですよ。以前もありました。僕の同級生が UMK のスタッフとして、そのお昼のバカなバラエティ番組に出てました。なんとか坊やという、なんかあれは、漫才コンビの誰かの真似をして、ひょうきん族の真似をして、なんとか坊やっていうやつがね、いい気になって出てましたわ、番組に。交通事故を起こして、当て逃げで重大事件ということで、結構騒がれてましたね。まあ、責任取る形で、まあ、そいつは辞めたんだけれど、相変わらずバラエティ番組は続いているということ。以前から、UMKの体質って、そんなもん?へぇーっていう感じがあったんでね。ああ、起きたかということで、まあ、その後なんで僕らが謝る必要があるのということで、役場の武道館の担当の方、社会協議福祉会、社会福祉協議会、ごめんなさいと謝りに行って、ボランティアさんをお願いしますということで、農協の前衛の青年部の皆さんにもごめんなさいとお願いして、あとバイクの集まったバイク集団の皆さんにもごめんなさいと言って集まってもらって、仕分けを行ったんですけど、まあ大変。なんで視聴者からの情報をそのまんま伝えるの?なんかね、肯定域に関しては、えらい報道機関が頑張った。なんとかしようとかいう、もらってますけれど、本当は影の部分にはスポットを当てない。僕ら、広報支援ボランティアもいたんですよっていうことは、どの報道機関も伝えようとしない。ね。そのあたり、恣意的なものを感じてしまうのは、僕だけでしょうか。あと、新聞だけの災害報道に関しても、在京のテレ朝、ずけずけ人の家に入ってきて、まあ僕らも災害ボランティアなんで、個人のお宅で作業を行う前に、すいません、こんにちは、と言って、家主さんとお話をして、僕らは今日総勢5名で来ましたので、よろしくお願いします。作業所どれに、作業を行いますんで、お願いします。言って作業に入るんですが、テレ朝のクルーは、何も言わずに、ズケズケズケってやってきて、家主さんに許可を取ることもなく、庭にカメラ用の足をドンと据えて、カメラをボンと置いて、
セッティング、プロデューサーか誰かわからないけれど、やっと後からやってきて、家主さんと話をしていたんですけど、家主さんは当然いい顔しないですよね。なんだあいつらは。もうカメラを持ってるから、報道機関とわかるけれど、ほとんど若いクルー、なんか下請けみたいなところのクルーですね。もう黙ってやってる。で、僕ら、災害ボランティアが集まってミーティングをする、そして作業を行うというところでも、リーダーである僕には一言も負荷を取らない。言ったんですよ。なんでお前らって、何してたんか？いや、災害ボランティア、災害の予定に来ましたよ。とかは、取ってません。なん取らないのって、本部が高原町の役場にあるから、そこで許可を取れば、高原町の本部から各ボランティアのリーダーに、今日カメラが入るからお願いしますねって来るんだけれど、許可取らないのね、もう帰れって言って返しました。テレ朝のアンポンタンを。うん、だから本当帰りましたけどね、彼らは。なんかね、カメラがあれば、カメラが免罪符として、どこでも入っていけるっていうような、無徳訪問のような感じでやってるんですよね。他のボランティアリーダーに聞いたら、やはりそうでした。許可も取らずに、ずけずけとやってきて、狭い大庭の中にカメラを担いできて、作業の邪魔になるようなことをやってたんだろうな、なことを言ってましたけどね。もう、ほとんどが在京のクルーでしたわ。その後、ニュージーランドで地震があったら、もう、さーっと一斉に、富山県の方に全部移動して、僕らボランティア、よかったね。報道は消えて、報道がいると、ほんと作業の邪魔でしたね。一言言えばいいんですよ。お邪魔します、すいませんと。あと、災害ボランティアの様子、復旧の様子を撮影したいんですが、よろしいでしょうか？本部の方には許可を取ってます。言えばいいのに、黙ってくるし、許可は取ってないというし、あれじゃちょっとダメですよね。ってなこと、コミュニケーションが大事なのに、コミュニケーションを取るべき報道関係が全く取らないということは、裏を返すと、彼らは、正社員ではないんです。話聞いたら。映像会社とかに振られている下請け、孫請けみたいで、だったら、ほったら、社員教育も何もやってないんだろうな、ということ。それが言えたのがですね、今回、脱原発ウォークで一回、MRT が取材に来ました。そこのクルーも、どこだろう？社員じゃないよなって、社員だったら、もうこんにちは、MRT で、参加者の方の取材をしたいんですけれど、とってもいいでしょうかって言うはず、ディレクターとか、現場のスタッフがね。何も言わず、ズケズケズケってやってきて、足をボンと置いて、で、カメラを手に担いで、参加者のそばで、撮影してました。参加者は、ちょっと、なんだお前らはって嫌な顔しているのに、ズケズケと撮影していて、もう参加者がスッて逃げたんですけれど、僕にも来ましたね。ちょうどユーストリームの撮影準備の時に、ドーンともう真横に来て撮るもんだから、なんかお前はって言ったら、いや、MRT でーすって、撮影していいですかって言うから、今ダメ、撮るなって言って断ったんですけれど、なんかね、カメラだから、報道だから、報道してやる、撮影してやるという言わんばかりの、態度はダメですね。NHK、前も言ったんだけど、NHK の延岡支社の森さんという、おじちゃんと言ったら悪いけれど、年配の方。あの方は、しっかり言ってますね。すいません、とってもいいでしょうか？ちょっと撮影したいんですけれど、いいでしょうか？っていうお断りを入れて、撮影する。しかも礼儀ですよね。僕も市民メディアで、原発ウォークの時には、すいません、市民メディアです、撮影します。よろしくお願いしますって、僕も1分間スピーチでお話をして許可は取っているんですけれど、必ずコミュニケーションを取っていかないと難しいんですけどね。やはり、年の子ではないんですけれど、
やはり今、経験年数がものを言うのか、きちんと撮影する際には、お断りのお話とか、なんかコミュニケーションを取ってやらないと難しいのかなってところ。なんかね、カメラを持っている報道機関が正義だという言わんばかりの態度ってのは、あれ、社員教育とか、きちっとやってるんでしょうかね。他の一般企業なんかは、出向というか、他の異業種のところに、新入社員を2、3週間派遣をして研修を行う。僕ら教員も、初任者研修が入ってきてから、何週間か、一般民間企業に、教員を出して研修を行うっていうようなことを行っているんですけれど、まあテレビ関係もご多分に漏れず、また、新入カメラマン、新入記者、新入アナウンサーはもちろん、局内での教育だけでなく、ね、一般社会の人と接することが多いわけであって、まあ飲み会では接することもあると思うんだけれど、それ以外の部分でね、まあ、出向してもらって、1、2週間、民間で飯を食うと、いうような研修も必要ではないでしょうか。コミュニケーション、こんにちは、撮影します、よろしくお願いします、よろしいでしょうか、という基本的な会話ができないバカな下請け、孫請けの、映像会社はどうなんでしょうか。だから、と言ったらいけないんですけれど、アルバイト AD が飲酒運転とか起こすんですよ。ね、まあ、社員ではなかったというか、アルバイトだったということではあるんですけれど、自覚がなければ仕事はやっていけないと思います。まあ、それと、まあ、なんていうか、Facebook の方にも、脱原発ウォークの取材をしてもらえない、マスコミが取材に来ないって言ってますけれど、来なくていいと思います。来たって、まともに報道してもらえない。MRT も、脱原発の様子、ずっと報道するのかな、撮影するのかなと思ったら、最初と終わり。最初の県庁前の噴水広場での集会の様子をちょこっと撮って、あれ、もういないと思ったら、宮殿前のゴール地点で撮って、あとの集会の様子は撮らずに帰ったという、なるほどな。美味しいところは撮るんですけれど、あれじゃ、なんで僕らが、僕らと参加者が、抗議行動を行っているのかということはわからないし、インタビューもほとんどやってなかった。ただ映像さえ撮ればいいというだけのやつ、そこに正義も何もないですよ、MRT さん。ね、伝えたい。この様子を伝えたい。みんなに知ってもらいたいという使命感も何もない。ただ映像さえ撮れればいいという感じではね、ダメでしょう。ですんでも、NHK も来ない、MRT も来ない、UMK も来ない、ましては新聞も来ない。ああ、もう来なくていいです。来なくてもいいです。大丈夫ですよ。なんで、市民メディアがいます。一般市民がいます。一般市民がスマートフォンを使って集計します。写真を撮ります。ブログ、フェイスブックでアップします。これでも十分です。うん。ユーストリームで生中継すれば、そこに、すべての発言、行動の様子が、映りますんでね。そこには嘘、偽りはないです。かえって、マスコミが取材して報道するやつは、編集が入ってくる。ね、その編集に、客観性があるのかどうかということなんですね。そこに新聞社、テレビ局の局、社としての意向が入ってくれば、いわゆる偏向報道になってしまうということ。僕ら一般市民は、また偏向報道をしたって、自分には良いことはないので、もうそのまま。僕の場合、そのユーストリームで生中継した後、YouTube で編集した動画をアップしてますが、その編集も、なるべく、カットしないように、うまく編集をして、皆さんが発言したことをそのまま
お伝えしてますんでね、特に意図してここをカットしようとかいうことはないんですが、それ見え見えでもですね、見え見え、MRT とか UMK、NHK、大手マスコミ、地元マスコミの編集は、まあ、新聞なんか読んだら、あれ何これ、僕も一緒にいたよね、なんでこういう書いてるの宮西さん、いうことになってくるんですよね。まあ、記事のクオリティが高い低いという前に、事実をちゃんと伝えているんですかということ。非常に曖昧、アバウトになってきている部分っていうのが、逆に言うと怖いな。一体、報道機関の皆さんは、どっちの方向を向いているんだろうか。マスコミっていうのは、時の権力者を監視するために存在している、国民の代弁として伝えている、国民の代わりに国会に行って中継をしてそれを伝えているわけなのに、ほとんど向いてる方向っていうのはスポンサーですよね。スポンサーであり、政治家であり、国民の方を向いて取材をしてない、伝えていない、っていうことなんですよ。うん。それって、それでいいの?っていうところ。なんで、誰に発言してるの?誰に報道するの?って言ったら、スポンサー、政府、政治家、なわけですよね。スポンサーに対して、スポンサーを裏切るような記事を、お金は、入ってこないわけであって、スポンサー料が減れば、マスコミの存在自体が危ういから。だから宮殿の報道はしない。と見え見えですんで、まあ、そういったところから、あえて報道、取材に来てもらいたいっていうふうなことは思わなくていいんじゃないのかな。僕らのような、一般市民がスマートフォン、ビデオカメラ活用で、ユーストリーム、YouTube で流す。それに対して、どう思うか、どう考えるか、ということを、付け加えていく。で、記事にする、情報にして、発信していく、ということで、十分と思います。うん。だから、もうね、マスコミに必要ないし、もう、全然もう、テレビはつけてません。つけても、なんだって、いわゆる、バカ洗脳装置ですからね。バカになりたいって言うんだったら、バカな番組をどんどん見てください。モノマネとか、ね。政治家集めての討論会とか、もう、バラエティ番組対策の政治家しか出ませんしね。うん、なんか、ほんと、バカ製造機に見えてしょうがないんで、もうテレビなんかはもうつけませんけれど、ラジオいいですね。ラジオって、まあ、なんだろう。まあ、ラジオもマスコミの一種なんですけれど、なんかね、ラジオの方が、情報が新鮮で、バカな芸能人は出てこないし、まあ、バカというか楽しい番組や、中高生向けの番組や、ありますけど、まあ、ラジオの方が楽しいな、っていうところですね。うん。なんで、ラジオは毎晩聞いております。だから、なんていうか、もう、またインターネットが普及している状態で、もうテレビ一辺倒ではない。情報入手方法は、ユーストリーム、YouTube、ニコ生、ニコ動、ラジオ、スマートフォン、いっぱいあるんで、そこから、情報を選ぶということで、もういいのかなと思いますけどね。はい。ということで、まあ僕の夢っていうのも Facebook に書いたんですけど、これも前も言ったんですが、まあ自分の家でスタジオというか事務所代わりっていうか、ここで、まあ、市民メディアとして情報を発信しているんですが、やはりスタジオみたいなものが欲しいかなと思うんですよね。まあ、インターネット、パソコン、ビデオカメラがあれば、またユーストリームのプログラムを使って発信すると。まあ、そこで、まあ、私はパソコンに詳しくないんですけれど、もっと
こういう情報がありますんで、10分ぐらい、放送したいんですが、といえば、あ、どうぞ、はい、10分いくらで、お貸しますので、どうぞ、自由に使ってください。僕らスタッフ側で、どうぞって言って、いわゆるスタッフの仕事をする。で、その方が10分ぐらい、実は、あそこでこういったことがございました、みたいな情報を発信していく。または、自分がやってる趣味の音楽を発表したいとか、はい、じゃあコンサートをしましょうということで、30分ぐらいの番組を提供するっていうようなこともできるのかな。いわゆる市民スタジオみたいなやつ、そこで生中継をしてもらえる中継者、中継市民を育成したり、スマートフォンのユーストリームの使い方を勉強する講座を開いたりね。いわゆる東京なんかでは当たり前のように行われている講座。でも東京まで行くのはちょっと大変だよなっていう方も多いので、だったらそういった各都市に拠点というか市民メディアの拠点を作って、その拠点を中心に人材育成、中継、放送、すべてを行っていくという場所をね、作っていくってこともこれ大事かなと思ってます。いわゆるアルジャジーラか。じゃありませんけれど、大富豪がお金をポンと出して、スタジオを作るみたいな感じでね、投資家を募って各都市に、そういった、47都道府県の県庁所在地に市民メディアの拠点を整備していく。そこから、中継していく。場合によっては、ネットワークを通じて、インターネットを通して、他の都道府県の情報を配信するみたいな、ネットワーク、放送のネットワーク、市民メディアのネットワークを構築できると楽しいなぁと思うんですよね。この場にいながら、大分の市民メディアの方と情報が交換できる。今、大分の方ではどうでしょうか？はい、大分の方でも脱原発ウォークを行っております、みたいなことをこの番組でお伝えができればね、横の連携っていうのは広がっていって、まあ、大手ができないような番組報道もできるのかなと思うんですよね。ですんで、まあ、そういった夢があります。まずは、宮崎での拠点作り、駅前商店街の空き店舗を利用して、そこに作ろうかなと思ったんですが、ちょっと今、こじれてる問題が起きてるんで、駅前商店街はやめようかなと思ってます。思ってますというか、お金がないんで、全く。出稼ぎ、上海あたりに出稼ぎに行って、2、3年働いて、お金を貯めて、戻ってきて、場所を作ろうかな。まあ、2、3年って言うともう50代の半ばになってくるんで、機動力はどのくらいあるのかな、という気がするんですけどね。なんかね、これは実現させたい。もう大手メディアができないことを市民メディアでやっていくためには、と、カンパとかね、資金集めをどうしようか、まあ、考えてはいるんですが、本当ご協力いただける方いらっしゃいましたら、どうぞよろしくお願いしたいと思います。はい。ということで、市民メディアに関するお話をやってきましたけれど、まだ、市民メディアには夢や可能性があります。大手マスコミ、大手メディア、夢や希望はありますか？リストラ、下請けに任せるということで、それで大丈夫ですか？やっていけますか？ということなんですね。まあ、僕ら市民メディアは小回りが利くし、こういった報道協定とかに縛られないで動いていけるんで、まだまだ市民メディアの方が夢や希望や可能性があります。逆に言うと、そうですね、大手マスコミを定年退職されて、また定年後も、またメディアに関わりたいと思っていらっしゃる方々、どうぞ、
市民メディアの方にご協力、ご投資をよろしくお願いします。60歳で定年って言っても、まだまだあと何十年も働けますんでね。また市民メディアの育成でもう二肌脱いでいただけると、嬉しいかなというふうに思っておりますんで、人材育成の面、資金の面、いろんな面でご協力をいただけると、もっと市民メディアをね、活性化、活発化できるのかなと思っております。ぜひご協力をよろしくお願いします。はい、日曜日が終わります。また明日から月曜日一週間が始まります。ちょっと今日、喉の調子が良かったので、喘息もだいぶ落ち着きましたので、また来週から取材、撮影、またいろんな、お勉強をして、情報を発信していきたいと思います。はい、ということで、4語品語な夜第508回、この付近で終わりにしたいと思います。また明日もお時間がございましたら、ご視聴のほどよろしくお願いします。それじゃ、失礼します。